担当のまなみちゃんもメンバーとして1人います。はい、そして今日の夜なんですけど、アベノロックタウンさんにてライブに出演します。3人でね、1人卒業するので、3人で対バンライブに出るのは最後なので、もしよかったら遊びに来てください。はい、そして告知させていただきます。4月の29日にあちらにあるナンバーゲートさんという箱で私たち定期ライブを、定期公演を開催させていただきます。本日の物販でも前売りをお売りしてるので、よかったら1枚ご購入お願いします。お願いします。そしてこの後あちらのテントにて物販を行